いやあ、せつなけいすけです。では、いつも通り箱庭の歌やっていきたいと思います。ロード。この果てしなく日常的な BGM です。何もないでしょうっていう、もう何も変わらない、いつも通りの日常みたいな BGM で始まります。夏休みになった。おい、りょうすけ。浮かない顔をした夏雪が話しかけてくる。どうしたの？そんな顔して。大変残念なお知らせがあります。何？5時間目の体育ですが、今学期最後の体育らしいです。ああ、そうなん。あ、体育、あ、お前運動できるもんな。うん、そうやな、体育できんようになって残念やな。うん、それが大変残念なお知らせ。はい。いや、別にそんな残念じゃなくね。ああ、何言ってんだこの売国野郎が。国なんか売ってないわ。大工だぞ、あの大工が最後だっつってんだぞ。え、ああ、長期化、なぜそんなに落ち着いていられる。なんなのお前。うん、体育好きなのだお前ぐらいだと思うぞ。ここ進学校、こっちのセルフだ。はーい。この先俺は一体何をここのありどころとして残りの1学期を過ごせばいいんだよ。知らねえよ。給食でいいじゃん、給食で。あ、それもそうだな。軽っ。ふふん、今日の給食なんだろうなって今食い終わったとこじゃねえか。なんなん、自分でのボケて自分で突っ込んだのこいつ。ちょっと羨ましいな。自作自演ってやつなんやな。はあ、俺は一体何を楽しみに今日の残りの時間を過ごせばいいんだ。そうやな、うん、こいつのことやっけん、ナンパでもしてくれば新しい世界観っていうものが見えてくると思うよ。うるせえな。体育でいいじゃん、次の授業体育なんだろ。あ、それもそうだな。殴るぞお前。簡単に開き直りやがって殴るぞお前。は、でも大変だぞ、今日の体育から1学期最後の体育なんだってよ。何回繰り返す気だよ。暇ね、あんたたち。暇なのは夏雪だけや。俺のことまで暇扱いするなお前。あ、終わった。日常サイド終わった。昼休みが終わり、5時間目の体育の授業になった。今週末の球技大会に出るやついるか。授業開始直後、体育教師がそんなことを聞いてくる。体育祭か、球技大会？球技大会か。ああ、球技大会か。俺、球技大会結構頑張って出ようタイプなんよな。補欠として。なんだっけ、球技大会って。毎年やってるじゃないか。地域の球技大会。地域？学校じゃなくて地域でやるんじゃ。まあ、過疎の学校やけん人数少ないけん、まあ、わからんこともないけど、地域？へぇ。中学生相手に球技大会する？サッカーで言うたらさ、小学生相手にスライディング決めてボール奪うとかいう、エキサイティングなことするんか、お前。なんか羨ましいな、小さい子いじめれるって。あ、すいません。すいません、俺そういういじめっ子なわけじゃないんで、ちょっとネタでやってるんでね。はい。そうだっけ？まあ、最多祭ばっかり目立ってるから、影は薄いけど。それなりの規模で毎年開催されてるんだぞ。ふーん、最多祭の準備もあるのによく参加するな。だな。あ、りょうすけー。わー、ちょっと待って、その髪に留めとるリボンめっちゃかわいい。めっちゃかわいいぞお前。おい、夏行きの体操着ダメー。夏行き男だから、こう見えて男だから騙されちゃいかんぞ。
もしかして初見の方かな。初見じゃなくてもだよ。初見じゃなく、初見でもダメだよ。この人は男です。こう見えて男なんです。俺とお前も参加するから。やっぱり男やめすむはずじゃねえよ、お前。何夏ゆきに合わせようとしたんだ。ほら、りょうすけさんやって、りょうすけさんやってさ、視聴者さんの声聞いて、てんてんてんなってしまったよ。言葉失っとるよ。やめとこ。それはやめとこ。ん？何に？何って、先生の話聞いてなかったのかよ。競技大会だよ。ん？なんで？体を動かすと気持ちいいだろう。いや、全然聞いてないんだけど。あ、大丈夫大丈夫。もう申し込みは済ませておいてから。そこじゃないよ。気にしてるのそこじゃないよ。なんで勝手に申し込んでんだって言いたいんだよ。全然大丈夫じゃねえよ。何勝手に申し込んでんだよ。俺とも全く同じツッコミだ。だって言ったら嫌だって言うじゃん、お前。お前が知らせてくれんのも嫌だじゃん。言うよ、そりゃ言うよ。だったら勝手に申し込むしかないじゃん。何言ってんのお前。しばくぞお前。俺が涼介だったらしばくぞお前。なんだお前、独裁政治開いとんか。何その呆れた表情。なんでお前が正しいみたいな喋り方なの。運が悪かったと思って付き合うよな。運が悪かったって、もうこいつと友達になったことが運の付き。悪いのは運じゃなくてお前だ。諦めるという選択肢はないのか。本当ね、夏行きにはないんですわ、そういう思考が。多分夏行きの辞書には諦めるっていう文字ないんですよ。うん、ナポレオンとはちょっと違うね。ナポレオンは敗北の文字がないんであって、諦めるって文字はある。いや、夏行きは違うんですよ。敗北はあっても諦めるって言葉はない。あ、でも諦めってことはちょっと重要やけど、夏行き、そこだけはちょっとね、そこだけはちょっと見習えるんやけど、多分夏行きのね、夏行きの辞書にはですね、勉強とか面倒なこととか、あとなんだろう、悩むとか、そういう言葉もなさそうやけんさ。あった方がいい言葉までないんよな、夏行きの辞書には。おい、そこいつまでコントやってるんだ。コントじゃねえよ。コントじゃねえよ。あ、すいません。先生、コントやってるんじゃねえって。コントに見えたんかよ。最後の体育ということで、自由に何でもやっていいよということになった。いいね。何やいよんだろう。なんだそれ。涼介はちょっと不満なんや。あれか、こう何でもやっていいよって言うてる、何もできんタイプなんかな、涼介って。うん、勉強できてちょっと応用力がない人に多いな。社会性っていうか、コミュニケーション能力がない人に多いパターンやなそれ。うん、涼介そのタイプ。こんだけ友達おって、好きな人もできて、イチャラブできそうな関係になったのに、小鳥さんと。この前なんか、おっぱい大きいイーナさんにデートに誘われたみたいな感じになったもん。涼介、お前、望みすぎ。あれよね、球技大会の資料をまとめるのに忙しいから勝手にしてろってことでしょ。なるほどな。目小さいな。言っちゃあかんけど。身も蓋のない言い方だな。俺に言おんか、歩む。伊月の胸ちっちゃいなって言うたことに対して言おんか、お前。あながち間違っちゃいないだろうが。まあ、なんでもいいじゃん。好き放題遊べるんだからさ。さて、視聴者の皆さんにクエスチョンだ。この4人は何をして遊ぶでしょうか。正解した人の中から抽選で、そうやな、多分頭の中に抱えた悩みっていうか一つ解消できると思うわ。正解したらね、正解したらそうだと思う。なんだと思います？カバディってね。カバディって聞いたことある。なんか聞いたことあるけど、日本じゃマイナーなスポーツだったはず。なんかで聞いたことあるぞ、カバディ。銀玉かな。
とにかく外国ではそれなりに有名やけど、日本では全然知名度ないやつだろ。なんか球技だったはず。さあ、カバディですね。はい、カバディ。一人カバディって言いました。俺はそうやな。リアル鬼ごっこかな。さて、じゃあちょっと、コメントがないようだったらそろそろ正解見に行きますけど、まあ正解があるか知らんけどね。何やろうぜっていう展開になるかわからんけど、まあ行きますよ。どうする？どうするどうする？校舎の窓でも割って回るか？お前、何飛行に走ろうとしよんなだ。飛行に走らずグラウンドを走れ。あ、今の馬はない？お前の中の自由の基準はどうなってんだ？あれだね。多分、夏月の辞書にはさ、常識って言葉もなかったやな。冗談だって。笑顔やな。そうだな、せっかくの自由時間なら球技大会に予行演習ってのいいな。お前たまにはいいこと言うでないか。その通りやで。球技大会って何出るんだろう。もしかして本当にカバディか。そう言うと夏行は何をしようか悩んでいる他のクラスメイトたちに話しかけに行った。わあ、こういうクラスをまとめれる人材になりたいと思いますよね皆さん。夏行きすごいな。やっぱ人ってなんか短所があれば長所もあるんやろなって思ってしまう。夏行きには悪いけど、しばらくすると戻ってくる。よし、相手してくれるってよ。何するの？サッカーだよ。メジャーなところ来た。夏行きサッカー好きなんかな。まあ夏行きの運動神経はさ、パート1で分かってるもんね。何やらせても多分うまくやれるんだと思うけど、サッカーもうカバディの逆語みたいなレベルでさ、知名度的には逆語みたいなレベルで違うよね。カバディの反対に当たるぐらいメジャーなスポーツでした。残念でした白澤さん。サッカーか、苦手だ。お前はスポーツ全般苦手やろ。あんた得意なスポーツなんてないじゃないのよ。あ、伊豆とツッコミ合ってしまったわ。あー、くそ、言い返せんわって感じになってる。でもあっちのチーム5人みたいだけど1人足らんね。そこはさ、まさか。お前ちょっとやめとけやめとけ。言わなくてもわかるだろう。わー、夏月はサッカーゴールシュートで貫きそうだな。確かにこいつの破天荒さって言うたら、ちょっと考えてみればもしかしたらそうかもしれんのよな。夏月の辞書にはさ、破天荒って言葉が赤い字で書かれておけんな、目立つように。稲妻イレブンですよ。多分炎の風見取りあたり使えるんじゃないかな。すごいですよ人材的には。夏雪が僕の後ろに回って背中を押してきた。わっ、なんだよ。押された先には小鳥ちゃん。やっぱりですよ。そりゃあと一人って言ったら小鳥ちゃんですよ。誘うしかないでしょ。ぼーっと立っている小鳥さんの姿があった。お前の仕事、お前の仕事。わ、こいつに言われたはないけど、確かに誘いたいみたいな感覚で読んで、このウームって言葉を。確かにそれは絶好の機会のように思えた。抑えた勢いのまま、僕は彼女に歩み寄る。へえ、小鳥さん。ん？今からサッカーやるんだけど、人数が足りなくてさ。もしよかったら小鳥さんチームに入ってくれない？サッカー？もしかしてサッカー知らない？こっくり、嘘だろ？サッカー知らんの？サッカーっていうのはさ、あのさ、まあピッチャーがボール投げて、バッターが打って、それでちょっと展開が決ま、野球やそれ。今のはつまらん、カットしよう。YouTube にアップするときはカットするわこれ。もうベタなボケとツッコミだったもん自分でも。おもんない、これはおもんないわ。まあやりながら覚えればいいよ。なんか思ったらさ、小鳥ちゃんもどっちかって言ったらさ、ズレとうタイプやけんさ、サッカー知らずに
カバディ知っとうタイプかもしれんな。カバディなら知ってるよみたいな。それはないか、さすがに。でもありそうな気がする。ありえないけどもありえる。そう？うん、そんなに難しくないし。わかった、教えることはただ一つだけですよ。ボールは友達。よしよしって、明らかに恋愛的によしって言うただろうお前。仲良くなるぞみたいな。5人対5人フットサルみたいな人数だな。まあそうだろうな。フーだと広すぎるんだ。ハーフコートでの試合に決まった。乱闘はオッケーじゃねえよ。夏行きとかオッケーって言い出しそうやけどさ、違いますわ。オッケーではないわ。乱闘は相手のすね蹴れる、相手のすね蹴るんぐらいに抑えておきましょう。乱闘はダメ。相手のすねを蹴るぐらいにしよう。オッケー。ジャッジする禁止ね。ジャッジするは。どうすればいいの？相手のゴールにボールを蹴って入れればいいだけだよ。超エキサイティング。わかった。なんか超エキサイティングって先週も言った気がするな。本当にそれでわかったの？多分。まあいいわ。お前さ、ゆずきさ、琴ちゃんのこと嫌いやけんってさ、ちょっとその目で見るんはどうかと思うよ。な。なんかめちゃくちゃ日本語下手な外国人見るような目で見るな。小鳥ちゃんは日本人じゃ。何か作戦はあるのか。うむ、まずアシリマトヨイの歩はキーパーだ。アシリマトヨイやけんキーパーにされとる。その通りやけん言い返せんみたいな顔したら。はい。あー、そうなるんか。頑張れ歩、顔面でキャッチしろよ。手がダメでも顔面ではキャッチしろよ。そして大して戦力にならない伊月は適当にグラウンドの草でもむしっていてくれ。参加ぐらいはさせてあげようぜ。参加ぐらいは。あら、ここにいいボールがあるわね。蹴りやすそうだわ。それは俺の頭だ、やめろ。いや、弾があるわねって言うた瞬間、ちょっと俺ちょっと股間のことを 思ったんやけど、違うよね。よかったよかった、すいませんね。伊月ちょっと いきなり下ネタぶっ込んできたかと思ったね。びっくりした。いいから話進めろよ。伊月は攻めてきた敵のボールを奪うふりをしてタックルしてくれ。お前なんかサッカーとラグビーごっちゃにしないんか。しかもすっごいキリッとした顔しとぞお前。ガチやん。なにそれ、反則じゃないの？うむ、でもみんな伊月ってそういうことやる子だよねって思ってくれるから大丈夫だ。伊月への信頼を犠牲にしとんのタックルで。ブシッ。いたお。蹴るわよ。蹴ってから言うじゃねえよ。本当に蹴ったんか。頭切るん。伊豆家結構拳法とかできるんじゃない。少林寺拳法とかうまいタイプかお前。話を進めろよ。じゃもういいよ。伊豆家ディフェンス、凌介ボランチ。小鳥さん、体力に自信ある？見た感じは実は、見た感じはあんまり体力、運動できなさそうやけど、黒い影追いかけよったこと考えたら結構できるんじゃないかな。特に長距離走とかできそう。わかんない。ま、いいや。小鳥さんはボール持ってる相手をとにかく追いかけて体力の続き限り。わかった。だ、大丈夫かな。追いかけまくってボールには触らんってことが起きそうやもんな。まあ任せておけよ。俺が30点ぐらい決めてやるからさ。夏行きだったら本当に30点ぐらい入れそうな気がするんよな。まるでバスケの点数だな。さて試合の結果はどうなるか。一瞬タイタンを見逃せない。試合開始。女子が多いということでボールはこっちのチームからになった。スーパー夏行きタイム始まるよ。ワンツースリーララララライララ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 。夏行きくんでエクササイズ。ハットトリックの10倍だと。怖いね。
その10倍っていう数字のデカさが恐怖を醸し立てる。ボールを蹴って渡す。すると夏行は僕の方を見ていった。そうだ、言い忘れていた。なんだ。この試合負けたチームは明日の給食の青りんごゼリーを勝利チームに献上することになっている。なんだと。ブリーチや。そのなんだとの言い方、ブリーチや。なんでそんな大事なことをこのタイミングで言いやがる。涼介は青りんごゼリー好きなんか、そこまで怒るってどんだけ青りんごゼリー好きなんだ。そして実は15点あっちのチームにハンデがついている。バカ野郎何15点も、サッカーで15点も。つまり15シュート15本入れんかったら同点にもならんってことぞ。お前何考えてんの。ハンデの点数じゃねえだろ八百長や。それハンデじゃねえな。ハンデマッチじゃなくて八百長って言うんだよ夏抜き。大丈夫大丈夫。そう言いながら寝てきは一人で敵陣に攻め込んでいった。お前風林火山って言葉知らんのか。動かざること山のごとしって言うてさ、攻めてきた敵を返り討ちにするって戦法あるんぞ。お前知らんのか。風林火山、武田信玄ぞ。武田信玄お前好きそうじゃないんかお前、まあ、こいつは動くことを雷帝のごとし。真田源一郎の方やな。テニプリ終わったってほんと終わったよこれ。見た感じ終わったけどどうなんだろう。スパンクーすげえ夏行選手開始。何分だろう。もしかしたら30秒ぐらいかもしれん。一本目決めてしまいました。そして開始1分も経たずに夏行はもう1点決めてしまった。いけるぞ。1分に1本のケースで決める。本当にあいつ人間。言われた通り草むしりしてても勝てそうね。伊豆の言う通り、そう時間が経たないうちに夏行は10点取ってしまった。10点も取ってしまった夏行お前なんなん。超次元サッカーでも超次元サッカーでも習っとんかお前あ、四つ葉のクローバー見っけ。遊んびょる。完全に遊んびょるわ。あんだけ怒っとったのに。夏行の頭をボールにしようとしたぐらい怒っとるのに。待てよ、夏行の頭をボールにするんだろ。ボールは友達だろ。夏行は友達やな。知るかでももう勝ったも同然じゃない。いやまだ5点差あるよ。え、10対0でしょ。何をその点数差は。あっちのチーム15点分ハンデがついてるんだって。は、何それ。しかも負けたチームは明日の給食の青りんごゼリーをあげないといけないらしい。ふざけんじゃないわよ。よりによってなんで青りんごゼリーかけるのよ。ははは、いづきも青りんごゼリー好きなタイプだったよ青りんごゼリーはダメじゃんって顔する。青りんごゼリーは自分で食うんじゃんみたいなみんな中学3年生ぞ。何青りんごゼリーでムキになってんのって話。いや僕に言うなよ。ちょっと一言文句言ってくるわ。そう言いながらいづきは夏行の元へと歩み寄っていく。ちょっと夏行みんな大好き青りんごゼリー。まあ給食に出た時うまかったもんね。はっ、なんだよ。何勝手に青りんごゼリーかけてんのよ。え、だってその方が燃えるじゃん。かけるならあんたのだけにしなさいよね。ごちゃごちゃうるさいな。そんなことに体力使ってるから胸が成長したいんだぜ。むー、ボス、オゲー、殴るわよ。だから殴って言うなし。夏行はそのまま地面に倒れ込んだ。マジかよ夏行。僕は慌ててタイムを取ってサイの元に歩み寄る。夏行、なんだろうこの気持ち。夏行が倒れて、夏行は男で、それでも自分で抱きかかえって、え、何これ、めちゃくちゃ心がドキュンってなるんですけど。夏行、え、そんなに可愛かったっけ。夏行、口からなんか出てる
そして目が言ってる。そこにいるのは凌介か。凌介。いや凌介、俺はもうダメかもしれない。か細い声で夏行きが力なくうなだれる。な、何言ってんだよ夏行き。見ただろ今の攻撃。大丈夫だよ、お前はそんな程度の攻撃でやられるほど貧弱じゃない。ふっ、気休めをよせよ。自分の体のことは自分がよく一番よくわかってる。何諦めたようなことを言ってんだよ。おい夏行き、最後に聞いてくれるか凌介。最後だなんて言うな夏行き。いいから聞いてくれ凌介。ああわかった。なんだ。コナミには俺の遠くの国に旅立ったと言っておいてくれ。ありのままを伝えるにもまだ幼すぎる。あいつは寂しがりがったからかな。ああわかった、伝えておく。そうか、よかった。そう言って目を閉じる夏行き。ふう、太陽が眩しいな。そのまま夏行きは黙り込んでしまった。夏行き、おい夏行き、な夏行き。冗談はよしてくれよ夏行き。パッパッ。というわけで今回はこの辺で、よう見たらちょっと生放送そろそろ終わりそうなんで、もうここで終わります。ここで終わります。というわけで今回はこの辺。セーブしてロードじゃんこれ、よう見たらロード。終わりです、お疲れ様でした。はい、終わり方雑。やっとれ変わった。